彼岸花には赤、白、黄色、3つの色があります。利根運河水辺公園の彼岸花も見頃になりました。ここの彼岸花は黄色が鮮やかです。運河水辺公園周辺を歩いてみましょう。東武野田線運河駅から運河沿いに江戸川方面へ歩きます。仁踊公園のところで歩道橋を渡って運河駅へ引き返します。途中に運河大師や久保田酒造の工場があります。